にちは、杉田恵美です。今日はですね、わびさびの玉露飲みたいと思います。ティーポットに入れて、今これを出しました。私ですね、玉露の香りがですね、すごくアロマみたいな形で癒されるんですね。いいです。出した後も、香りがすごくいいです。さすが玉露ですね。飲んでみたいと思います。日本を感じますね。じゃあ、あとですね、今日はですね、このロッキーのマシュマロを買いましたので、マシュマロも一緒に食べたいと思います。マシュマロ大きくて好きなんですよね。いただきます。マシュマロ美味しいです。せっかくなので、今日は玉露にマシュマロを入れてみたいと思います。あるのかな？玉露は香りがあるから、マシュマロの香りとぶつかっちゃうのかな？でも、フォークでやってみますね。じゃん！見えますか？こんな感じですね。あ、マシュマロが溶けて、なんかクリームみたいになってきましたね。こんな感じです。美味しそうですね。飲んでみます。すごい美味しい。なんか玉露の渋みはすごい好きなんですけど、マシュマロを入れるとなんかスターバックスのあのフラペチーノラテみたいになって、すごい美味しいです。せっかくなんでマシュマロも食べちゃいます。ちょっといっぱい玉露をつけて。美味しい。美味しいです。ちょっともう一個いこうかな。あ、すごいマシュマロが生クリームみたいです。私生クリーム大好きなんで、生クリーム、あ、マシュマロと玉露って合うんですね。ちょっとこうやってあのマシュマロは潰して、玉露をいっぱい染み込ませた方が美味しいです。すごい。なんだろう、香りは玉露のままなんですよ。なんだろう、日本を感じながらスターバックスみたいな。皆さんぜひ試してみてください。ついたんですか？